食べてる時はね、不思議に終わってからなのね、大体いつも。食べ終わったらクシャンと始まる。小さいみかんだからね、あっという間になくなっちゃうね。はい、はい、これおしまいよ。はい、もうない、もうない、ほら、もうないでしょ。ほら、もうないでしょ、ほら。ほら。ルナちゃんよ。ほら、ルナちゃん。くしゃんちゃん。ね。くしゃんってなる。ほら。ルナ。本当みかん食べた後いつもくしゃんくしゃんってよく。くしゃみしたの。あ、またやった。